闇の将軍の将としてモーゼルの命を受けたレディンは大洞窟を封鎖すべく出撃するのだった。彼方へ運びたまえ。王子、私を王子のもとに加えていただけませんか。ジェシカ、本気か。本気です。王子の持つラングリッサー、その剣の輝きが示しています。王子はやはり操られてなどいない、己の意志で闇と共にあると。ならば私も王子の意志に沿ってみようと思います。ボーゼル、いいだろうか。お前の好きにするがいい。ジェシカ、それならよろしく頼む。はい、わかりました。クリスが死んだ。バルディアの兵によって。だから、復讐をしようと？それだけではない。バルディアが攻めた町は、魔物と人間が共存していた。私は、その姿こそ。そんなわけありません！目を覚ましてください！魔物と仲良くしろってことですかい？そりゃ、無理ってもんですよ。そうか。ナーギャ。お呼びでございますか、レディン様。任せる。我々の兵に仕立て上げろ。ふざけるな、レディン！貴様、自分が何を言っているのか分かっているのか！ああ、承知している。あとは任せた。貴様！見下げ果てたぞ。いつか必ず、その首もらい受ける！覚えておけ！これがラングリッサを持つ者の力だ。バルディア・ダルシス連合軍を退け、かつての仲間を洗脳することに成功したレディンたちだったが、同時にベルゼリアと大陸をつなぐ秘密の大洞窟が敵に発見されてしまう。敵の侵入路となっているこの大洞窟を封鎖しなければ、やがて物量で押されてしまう。闇の将軍の将としてモーゼルの命を受けたレディンは、大洞窟を封鎖すべく出撃するのだった。
神の悪魔を切り捨てるまで。相手でも勝てそう。強くなりすぎちまったか？